邪魔はさせん。これまでの経験を思い出せば役に立つはずです。多くの犠牲をくぐったおかげで今があるんですから。行けますよ。いや、じゃないよ。あとは任せて。悪夢を見せてやる。 ドライブを作ってくれ。敵がこちらを捕食したわ。僕の力は預けます。無理しちゃダメよ。そして敗北は許さないぞ。止まって見えるだろ。畳みかけるわ。 華麗に参上。怪我ないか。お前に立ち塞がりなら覚悟しろ。 死なせはしない。ありがとう。手間を取らせたわね。飛ばすわよ、嵐。一つ残すな。一人で片付けましょう。
けられるか。畳みかけるわ。
まだまだ行くわよ。
なんて力なの。こんなことをして彼自身も無事で済むはずないわ。はあ、こんな覚悟はとっくにしているでしょう。いえ、覚悟というより兄さんは目的のためなら自分自身すらこんなの考えているのかもしれません。
事だったわね。心配したわよ。風音も無事でよかった。よーし、一緒に頑張ろう。心配させたのはお前の方だろ。別に僕はしてなかったから。ヘッカ、カサリちゃん、俺様が来たぜ。大丈夫、私は。ちっ、ノーラ。寂しがってるかと全速力で駆けつけてきたんだぜ。かすれを感じて、そしたらさすがつながった。きっと他のみんなもつながってる。邪魔だ。間に合いましたね。やらせはせんぞ。よく頑張ったね、カサネ。私がカサネを守るわ。行ったね。終わらせるものか。ありがとう、助かったわ。さすがだ。お前が無事で安心したぞ。さあ、俺たちの力も使ってくれ。兄さんの思惑通りにはさせません。見せてちょうだい。やりましょう、重ね。重ね、大丈夫？怪我はない？遅くなってごめんなさいね。そんな大げさに心配しなくても、私は大丈夫よ。三度の再会はおどころにしたまえよ。まあ、気持ちもわかるわね。俺が、なぜ？吹雪で、ところで、ええ、